しゃみってすごく危険なんですよね。実はくしゃみをしたその瞬間っていうのはかなり体に力がかかると言われています。なので中にはなんですけど、くしゃみをするだけでいわゆるあばら、肋骨を折ったりする方もいらっしゃるぐらいなんですね。くしゃみをする時に何か物に手をついてるだけでも衝撃ってね、和らいでますので、そういったこともね、もしできそうであれば、くしゃみの時に対策してもらえばいいと思います。